はい、今回はですね、サイドチェーンを使用して糊を作るというテクニックをご紹介したいと思います。かなり前にですね、EDM で使われるサイドチェーンやりました。あれはですね、かなりうねってですね、明らかに欠けてるという状態ですけども、今回のテクニックに関しましては、あくまで薄く欠けるといったところがポイントになります。何欠けるかと言いますと、ベースですね。キックが入った瞬間にベースがですね、ちょっと隠し味程度に下がって、うねりを作るというようなイメージでお考えください。まずサイドチェーンはですね、音量を変化させたい方にコンプを入れるということになります。ここですね、どのコンプでも基本的にいけるんですけども、非常にナチュラルにかかるですね、R コンプ適用してみたいと思います。これですね。そしてサイドチェーンボタンを入れます。そしてキックの音をですね、こっちのベースのコンプに入れますので、今度はキックのセンドの方に行きます。そしてサイドチェーン見ますと、こんな感じでですね、ベース出てますので、これを選択します。スイッチを入れて、この分だけコンプに入ってくるよというようなイメージですね。まず一回これ全体聞いてみましょうか。こんな感じですね。じゃあこれに対して設定を行っていきましょう。今回ちょっとナチュラルということがポイントですので、そんなにレシを深くせずに聞いてみますと、まあ、これだけ入れるとですね、ちょっと EDM っぽい感じになるんですけども、これを薄く入れてきます。だいたい3いくかいかないかぐらいですかね、ゲインリダクションですね。はい。そしてアタックもですね、これも聞きながらになるんですけども、だいたいこんな感じかなっていうところを探っていくと、あまり遅いとですね間に合わないので、このあたりはですね、ちゃんと反応するところを狙うと。そしてリリースはこの波がですね、どのぐらいの速さで戻ってくるのかというのを決めますので、ちょっと早めに。これもですね、こんな感じかなっていうところですね。もしこれが分かりづらい場合は、あえて深めにすると。だいたいこんな感じでかかるんだなっていうのが見えて、戻せば。そして、まあ、潰れた分、ちょっとだけ音量上げておきましょう。はい、こんな感じですね。じゃあ、これをですね、外してみましょうか。実はこれですね、結構差が出ます。結構棒伸ばしな感じしますよね。入れると、ちょっとグルービーな感じ、グルーヴ感が出てくると。こんな感じですね。で、全体で混ぜてみましょうか。外します。ちょっとうねり感が違うのが分かりますかね。例えばもうちょっと欲しいなって言った場合はこのスレッショルドで、結構やっぱ平坦に聞こえますね。入れるとも、ちろんですね、キックが入った時にベースが下がるので、低音域の整理なんかにも使えるかなといったテクニックになります。サイドチェーンを派手に使うんじゃなくて、こういう風に地味に使うというところを解説させていただきました。ぜひですね、お試しいただければと思います。といった感じで今回の解説はこれで終わります。ご視聴いただきありがとうございました。ご視聴誠にありがとうございました。この動画が参考になりましたら、グッドボタン、高評価をお願いいたします。今後も動画を更新し続けてまいりますので、もしよろしければチャンネル登録をよろしくお願いいたします。ウェブサイトや Facebook、Twitter なども更新しておりますので、ぜひチェックしてみてください。その他動画の再生リストなども用意しておりますので、パソコンの方はもっと見るをクリック、スマートフォン、タブレットの方は動画のタイトルをタップしていただくとアクセスが可能です。またスリープリークスに対する応援メッセージやコメントなどをいただければ嬉しいです。今後ともよろしくお願いいたします。